出口は右側です。次は大阪梅田終点です。阪神線、地下鉄線、JR 線をお乗り換えください。特急電車をご利用いただきましてありがとうございました。大阪梅田終点です。阪神線、地下鉄線、JR 線をお乗り換えください。出口は左側です。お降りの際、車内にお忘れ物ないようご注意ください。